皆さん、こんにちは。今回は自動運転に、取り組んでみたいと思います。自動運転といいましても、画面上の道路状況に沿ってハンドルを切るかどうかの確認です。今回は材料として、ユダシティのデータを一部使用させていただきました。画像は横320ピクセル、縦160ピクセルで、正面、左、右ともに8036枚、合計24000枚強あり、またデータ、運転データはステアリングデータ、スピードデータ、その他があります。今回は時間の都合で、最初から1000画面分を使わせていただきました。パーセット論の構成は、入力は160ニューロン、中間層は1層で、20ニューロン、出力層は1ニューロンで、入力は、画面中央部の水平面、160ピクセルのカラー情報、教師信号はステアリング信号、出力は同じくステアリング信号で、です。マイナス1から10までです。今、初学習が終わりました。初学習は第1回目の学習とともに、CSV を、クリエイトする仕事があります。次は学習を10回行います。現在はスピード情報を削ってありますので、データが取れるだけのスピードで走っております。これで、上の画面の下にある緑の四角が、教師信号のステアリング、ハンドルですね、ハンドルの、角度です。角度というか、マイナス1からプラス1までの信号です。マイナスは左、プラスは右というふうになります。で、下の画面は一応その学んだものを画面に表示させておりまして、学んでる最中で、その赤い四角がその出力になります。これ学んでる最中は教師信号が入ってきますんで、よく追従しております。で、今学習率が0.2になっておりますが、これを大きくすると画面が大きく揺れる、そして学習率が小さくすると画面も小さくしか揺れないと、反応が鈍くなるということです。で、今学習中の4回目を走っておりますね。で、これで教師信号が入らあのテストを自動運転走行というのはテスト信号が入らない状態で、画面の情報だけで運転できるかどうかというのを調べるもので、画面によ沿ってですね、画面右の方に運転しなきゃいけないときは、右の方に赤い四角が寄るはずです。で、また左の方にカーブしているときは左の方に寄っていくはずです。
まあ、やってみた結果、まあ、ほんの少しそうなってるかなという程度なんで、あまりあのこの画面を読み取って何かをやらせるという、なんていうんですか、仕事には今の状態では向いてないです。ただこれがあの、GPU ですか、そういったものを使えばあの10倍以上の精度が得られるので、まあ、追従あの、まあ、画面全体を取り込むという手法をとって、まあ、それなりに、自動運転らしきものができるんじゃないかとは考えられます。今あの学習走行の8回目ですね。あのいつも不思議に思うんですが、あの最初に、信号、教師信号と出力とはその回では、全然関係ないはずですけれども、なぜかあのすぐに追従してきてる感じですね。ただいま9回目ですね。こういった 今は右向きですけども、それに沿ってその緑の四角とか赤の四角が揺れてるはずですが、これ、教師信号が入らなくなってもそれなりに、触れればまあまあ成功かなと思うわけです。あとはそのハード面のあの GPU を使用したりすることによって解決するんじゃないかと思います。それ今までで学習が終わりました。次からはあの自動運転走行ということで、教師信号が入りません。画面の信号、つまりここの線の黒い横線のこの範囲だけの情報で、ステアリングを動かすということでやってます。まあ、一応教師信号の緑は動きますけれども、これは下には反映されており、全く反映されておりません。で、下の赤が少し動くのは中央の160ピクセルの水平のカラーコードの情報だけで動いているわけです。で、まあ多少ですけれども、上の画面の運転が右に触れると下の画面のステアリングも右に触れるような気もしますが、ほとんど分かりません。あ、今みたいに、分かるかなと、あの大きくプラスで触れれば右に曲がって、ここからマイナスの方に触れれば左に曲がってるなというのがかすかに分かる程度ですね。で、まあこれでは、まあ、多少反応してるかなというぐらいの成果ですね。で、まあ、やらなきゃいけないことはもう少し基礎の実験を重ねていかなければいけないなということと、まあ、本当にやるんだったらGPU なんかがいるんじゃないかというふうに思っています。はい、ありがとうございました。